つつさん、こんばんは。おう、ごめん、マイクオフにしてた。いらっしゃい、ゆっくりしててね。やろうかなと思って。さっきまでエイペックスしてんけど、なんか、テンションがズイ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 と下がってって、ソロしてても、なつつさん、今やってます。あ、今やってんの一緒にするこれどうやったらいいんかな、プロフィール開いたらいいんかな。なんか、なんか、あれ、なつつさん、するする。一緒にしようんじゃ。なんかね、しようかなとか思っててんけど、ソロでしててんけど、なんか、シャドウ抜ける人も多いし、語れへんくなってきたし、で、ランクしたらランクしたで、なんかランクもな、一人ですんのはなってなって、まあ、いつも野良でランクやってんのに、今になってなよなよしてくるという謎な状態。あ、で、どうしたらいいの？どうすればいいの？なんかこんなん決めるんやな。ここら辺全然いじったことなかった。タイトル。なんかみんなこれフレームがうんたらがんたらって書いてたな。うんちゃらがんちゃら。誰やねんお前。デフォルトスプレー。どうしたらいいんこれ。フレンドに登録したらいいの？なつつさん、名前教えてください。名前は、これです。この待って。このマキナニコニコで。これで多分いけるはず。これでいいんやんな。プレイヤー ID 下に出てる。プレイヤー ID の方がいいがいいんだったら下に ID が出てます。はっはっあ、待って、背中つりそう。あ、待って、背中つる。背中を丸める。全然ひっそりやり進めてもないから何もしてないけど、バトルパスだって何もないしね。あ、びっくりした。曲か。音でっか。ちょっと待って、音でかいわ。なつつさん、自分回線悪くて低画質なので打って教えてもらえますか？あ、オッケー。ちょっと待ってね。マキナさん、マキナ、2525。これが名前で、ID いりますか？あー、待って、音がでかい。音がでかいんだよ。全然こんぐらいでも聞けるけどな。20ぐらいにしとこうかな。あ、びっくりした。お金がいるんだね。あ、待って、システムからなんか来てる。送りました。はい。あ、来た、今来た。これやね。チョッキ、承認。送ったよ。で、じゃ待って、すぐこれさ、押し間違える。こうして、こうするんだ。送ったあれいいのな。これでも入ったん？これでいいんかな。なつつさん、来ました。OK ですか？なんか今日は全部キャラクターがついてる。なつつさん、OK です。はーい。これでいいの？やりますか。基本、なつつさん、今は全部使えるんです。あ、そうなんか。今、基本私、クイックで適当。
夏津さん、自分です。笑い。うん。何この子。夏津さん、間違えました。自分もです。うん。今全部使えんやん。じゃあこれ使ってみよう。これ使ってみよう。うん。見た？夏津さん、その子むずいですよ。むずいんか。変えようか。どうやって変え？あ、これか。いつも使ってる子はいずこなのだ。あれ？いない。夏津さん、青の女の子ですよ。青か。これか。取られてるんか。あ、これ。なんちゃ。変えられへん。変えたいんやわし。あ、終わった。なに？飲んだらないよ、ジュース。飲んだらないです。ない、終わり。まあ自分どこかわからんねんけど。夏津さん、大変ですでしょう。大変でしょう。なに？30秒あったらいけるかな。ヤッホー。ヤッホー。イエーイ。はい。なんか目の前でなんかしてる人がおるわー。めっちゃ可愛い。ちょこちょこ歩きしてる。ちょこ。待って。このマッチは何するマッチなんやろ。見てなかったや。待って、この子の性能わからんやってる。火で上から撃たれたわ。このキャラも好きや。回復です。回復か、オッケー。ごめんな、やりながらコメントまでしてもらって申し訳ない。アイテム買えるので買ってくださいね。はーい。よいしょ。やだ、撃たないでよ。撃たないでよ、ひどいよ。鬼、キツネにタックルされた。ごめん、ヒーラーやねんからヒーラーの仕事しろって怒られそう。おヒーラーの仕事するわ、ちゃんと。No problem.
めっちゃ黙ってやってた。I now make my return. はい、めくりターン。ブッハ。ちょっと待って。この子の性能を知らんと。はい。電池ないわ。あるやつ使って。あー、引っかかってた。申し訳ない。あー Enemy double kill. Reality is an も opinion う申し訳ない。 that I disagree with. ひわぎねほいっと。じゃあ連打せんでもこれ勝手に弾発射されんねんねな。忘れてたわ。 30 seconds remaining. Enemy killing spree. あ、いたあ、いた何よ、何よあそこか。うわお。 15 seconds remaining. ちょっと待って。全然押せてないよな。 7, 6, 5, あ、こっちじゃなかった。 3, 2, Blink, you'll miss it. やばい、役立ってね。 overtime. Enemy rampage. はい、引くだ。あー、すん、ごめんなさい。むずいむずい。 Point spawning in 15 seconds. みんな動かんくなっちゃった。 Curses. むずいんだよ。 5, 4, 3, 2, 1. 難しいこのゲーム。はいゲーム。何がよ。何って何よ。 An enemy is unstoppable. The tank needs aid. Enemy rampage. ほう怖っ。自分回復できひんのかなあ。いたまった Enemy double kill. Enemy killing spree. Welcome. Hear my call. I will not wither. はああいただOvertime. またか Don't blink, you'll miss it.
すぎ難しいよくわからないいたあっちあっちあちょBlink, you'll miss it.あうわ難しいわけがわからない30 seconds remaining. Seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. はあ疲れる I must spend す the みません crafting すみませんなもうよく分かってなくってアイテム買うか何を買ったらいいのかもわからへん回復Point spawning in 夏津さん、 15俊足。 seconds. 瞬足ほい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  I've bought this before. 5, お早い 4, 3, 2. 初心者丸出しの反応見てくださいこの初心者ひどいでしょむず見てください Enemy この killing 写真 spree. 者の動きは Enemy double kill. Enemy Ow! rampage. だけからこの人にやられたまんまやられまくりんぐやられまくりんぐやられまくりですよ I will return.
seconds remaining. にゃーパタンキュー The good room rises. 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Need more time. これどうしたらいいのどうしたらいいのとか言い出しちゃったよ。どうしたらいいかわかんにゃーいやな。夏津さん、むずいっすね。難しいなぁ、なんか。Point spawning in 15 seconds. Token of power. 難しいぞ。これ次取られたら負けじゃん。 1. 頑張るぞ。Hear my call. You miss it. あ、倒せた。 Rest on ああー、勝てたー勝てたー。めっちゃだんまりでやっちゃったよだんまりさんでやってたよー。 Just in my way. 夏津さん、あナイス。トップやん、すごい。どうやって打ってんのこれうまっ。あー、勝てた。よかったーよかったー。はあ。はあ。さあ。疲れた疲れたお疲れ夏津さだん、おすすめはビクターですよ。ビクターさてな。キルなしやもんな。おもろ14回も死んでん。ごめん。 Team だ deathmatch. ね。この子 Select a ちゃうわ champion. この子この子ずっとこの子ばっか使って Customize た your からな。 champion. ああ。何やったっけ何やったっけって言ってた。ああ。ああ。目がかゆい。ビクターさんをガン無視でこの子使うという助言を無視するこの助言を無視してこのやっていくスタイル最低や最低やな。目がかゆいな。よし回復頑張るぞ。夏津さん、ビクターっていうキャラは初期キャラなのにめちゃ強いですし、エイペックスやってたならいいと思いますよ。
ほんまでもな、エーペックスやっててもなやっててもな、当たらんからさ射撃には点で腕がないのでね。ダメなんだよ。なんか遅いな。I promised not to flee. こっちしようか。このマッチは何マッチ ?40 勝マッチ。 2, 1. よろしくお願いします。Prepare for battle. 青のりそびれ Enemy double kill. のりそびれたお恥ずかしい。のりそびれすぎやろ。あいだいひだい。 Magic dispelled. Enemy killing spree. Don't give up. あ、待って、ボタンわからんなってきたボタンわからんなってきたとか言い出す。 Our bond grows stronger. Only way for you. 待って、ボタンわからんなってきたい。全力ボタンわからんなってきたい。あ、どこどこ、あー、横やないかい。 Our bond grows stronger. 来ないでください。あー、怖い。 Did I trick you? You're out of time. Ignorante resto. にゃー Which one's which? Enemies Our bond grows stronger. Beyond I need to spend my credit. どこだ。Did I trick you? いた、後ろ。にゃー何や今の。 You're already dead. いた、あちゃい。あちゃー、やめてください。あー、勝てたー。勝てたー。早かった。はあ。 Did
Did you freeze? やめてくれ Or ー burn? 知らない。はあ、果たして私の役目を果たしているのが全く疑問なのでありますが、いかがなものでしょうか。いかがなものでございましょうか。何なんだろう。なんかこの数字がいいのかあかんのかもよくわかんないね。ごめん。5分。疲れてるね。それにしても。よいしょ。何かやりたいの？ CG っていうルール外した方がいいですよ。強い人多いので。 CG？ えいはナツツさん、最初のうちは他のルールで鳴らした方が。なんかね、何も気にせずただただやってな。もう押しちゃった。どれもこれも使える。あ、これな。Victor. これ強いよな。これ使ってる人強いもんな。あ、ちょっとはい。Team deathmatch. って言いながらね、 Select ちょっ your とこの子 champion. 使うんやけど。 Customize your champion. もっとでかくない？大丈夫？ボリュームがよく分かってないねんけど。はあ、にゃんにゃんにゃんがにゃんかにゃんかにゃんじゃかじゃかじゃーんじゃかじょーん。ワン。こっち。ナツツさん、このゲームロードアウトっていうのがあってそれを知ってるとだいぶ変わります。動画などを見た方が見たらわかりやすいかと思います。そうなん？ちょっとお勉強しなあかんな。お勉強も何もせずやってるから。それこそエーペックスも何も知らずにやりだしたりとか。はあ！マッチングがえらく時間かかるね。ご飯食べたのにお腹が空いた感じがするのはなんで？え？声出すから？声出すのってそんな腹にくるものですかね。でも喋ったら疲れるやんか、そういうことやでな。パラディンズは奥が深いなぁ。なんかその若干の小難しいって怒られんな。なんか難しさがあるからなかなか、あ、やろうみたいな感じにならへんのが、なんだか私には残念と言いますかね。残念と言いますか、なんと言いますか。あ、自転車の充電するの忘れてる。ほんまなんかあれたまにさ、1個消えてるときあんねん。あ、始まった。飲み物取りに行こうかなと思ったら始まってないわ。始まってないやんな。始まってない。始まるまでが長いんじゃ。ナツツさん、ゲーム自体は軽いゲームですがよくわからんこといっぱいあるので少し動画見た方が良きです。ねえ、見るわ、ちょっと見やんとあかんわ、これ。ID が飛んでちょっと今。ちょっと待って、今マッチせんかった。なあ、今入ってた。よいしょ。したのに外れ、Team deathmatch. Select a
champion. Customize your champion. って言いながら変えよっか。さっき言ってたやつ使おうか。おっちゃん。これやったっけ？これか。出て帰んの？どうやって帰んの？出て帰んの？どうやって帰んの？ナツツさん、後バグが多いのがパラディンズ。ああ、そうなんよ。押してんのに帰られへんの。なんか喋ってはる。ナツツさん、一回確定したら帰れません。帰られへんのか。帰させろー。そこは帰させろー。ちゃんと考えな。ポイントを獲得した方が勝ち。TDM ってなんかあれみたいな。母のとこに名前に似てる。怒られる怒られる。なんかアサシンみたいなキャラクター強いやんな。SC みたいなやつ強いね。これ買っとくか。ちょっと様子見るか。かわいいこの何？頭にこのやつかわいいよな。で。あれ9やっちゃう。あ、かわいそう。Flash out. あかんあかん、こんなやられてたらあかん、負けるって。どこや。Enemy rampage. ちょっと待って、ほんまにわからへん。あー、逃げろ。あーEnemy rampage. Which one's which? Our bond grows stronger. An enemy is unstoppable. この恐竜かわいい。皮膚やんな。わーって。撃たれた今。Flash out. やだー。 Leave this realm. Patrick, my birthright. Your reflection is appealing. うにゃ Killing spree. ー。やられ具合のひどさ。An enemy is savage.
られすぎやってほんまに。 It's my birthright. Ah! もう負けるやんもう。ああ、やだや Killing spree. ー。ああ、難しい。むずいな。この爆弾豆。ああ、難しい。難しい。ああ、難しい。難しい、難しい。ああ、難しいわ。じゃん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 。いやー、何も仕事してない気がする。ピーペッペピーペッピーペッピー。なんかめっちゃなんか軽い曲かかってるけど。これ、お前が。ズンチャズンチャ、お前か。ズンチャズンチャ。ああ。むずいわ Choose your champion. ー。ナツツさん、一風変わりすぎたフトスなのでキャラとか把握するのはむずいですよね。そう、なんか難しくってさ、前使った時めっちゃいいなと思ったん、この子やった。今にやったけどな。どうしようかな。これでいいか。 Customize your champion. これでいいかって言いながら適当に選んでるからな。最低。ありえない。ドラゴン。むずいんだよな。Frost and fire. Heed my call. ちょっと待って、確認そこ、確認。ああ確認する前に。ガーン。ナツツさん、回復頑張ります。お願いします。わい、回復が下手すぎるわ。あー、むずっ。むっちゃ痛い。何時までしようかな。11ナツ時ぐらい。ツさん、このキャラはしんどいかもですね。でもなんか前使った時なんか、うわ、なんか、楽しい、こいつ楽しいとか言ってずっと使ってた。あ、この子なんかめっちゃいいなとか言って一人でやってたんやけど、相手にもおるな。ナツツさん、頑張りましょう。頑張りましょい。わっしょいわっしょいわっしょい。人魚かわいい。ちょっと人魚、あ、逃げた。わあ。人魚。かわいい。かわいい。
かわいい、増えた。かわいいかわいいかわいいめでる、ひたすらめでる、変態のごとくめでる。なんかこれ帰れてんな。これか。あ、間違えた。 2, 1. Point has spawned. And so it begins. みんなについていこう。 K9 トッポさん、アイアムイタリアン。K9 トッポさん、ハロー。ハロー、my channel welcome 英語No English sorry 英語これは下がってやるキャラじゃないよね。これさ、火とかに帰れたけどどうやんにやったっけ、忘れた。あはん。どうやって火に帰るんだったかな、忘れちゃったわ。どうやって火に帰るの？ハロー。 Point spawning in 15 seconds. Thanks. Thank you. Have you met my friend? No! 本当にもうやだよ。 We are stronger together. どうやって帰るんだろう。あれどこやったっけ、あっちか。全然ちゃうとこ行ってた。待って、全然場所がわからない。じゃあ This will help. こっち。あ、これ9か。 15 seconds. あったあったあった。 Enemies behind. こっち？あっちか。 Point has spawned. Nice job. Omo! Have you met my friend? あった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 、あっちいあっちい。あ、なんで切断してんのよ。 I'm playing with you. Hello. もう米ビューが切れてた。悲しい。パパ、海外からお客さんが。パパあーお Point spawning in 15 seconds. 海外からお客さんが来てるんだけど、棒読みが動いてないんだよ。英語が
あ、次の制圧ポイントあっちか。英語がね、英語がね、なにこねこねポーン Have you met こ my ねこね friend? ポーンこねこねポーンあーにゃ Have you met my friend? Don't give up. こねこねポーンあーやめろこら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 あーこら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 
後ろ後ろうわっあーおマイこねこねポンこねこねポンこねこねポンHave you met my friend? 下がる方法が下がれない悲しいこねこねポンこねこねポンこねこねポインあーまだですか死にすぎやって An enemy is unstoppable. こねこねポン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 あーもうあっちもこっちももううわあーパパ Victory. 勝ったビクトリーてかもういてはらへんかもやけど外国の人が来たんだよ All just pawns on my ladder. こんな日本のチャンネルにイエー勝ったお友達誘っていいよでなんかごめんバイバイされちゃったでなんかまたハローじゃなくてもう棒読みが仕事しなさすぎてコメントを拾われへんという最悪の事態を招きましたよ切断すんなよお前ふざけたんちゃうぞこらあーせっかく来てくれたのにコメントを拾えなくてごめんなさい申し訳ない棒読みが死んでたなうだ
で一回ホームに戻ろう。友達誘っていいよ。英語の人が来てんのにーってトイロさん大変やな。もうほんま大変だー。なんで切断されたん？なんでコメビウス切断されたん？ちょっとこれぐらいの英語やったらけど、少々お待ちを。こんなぐらいの英語やったら対応できたのにーって。対応できたかな？ちょっと見てみようかな。イタリアの人で、私のどこか聞いてくれて、ランゲージ。せっかく来てくれたのにな。どこそこ。でも誘うんやったら、私抜けて、抜けて、招待してもらった方がいいんかな。よくわからへんよ。せっかく来てくれたのにね、悪いことしちゃったわ、本当に。夏津さん、大丈夫ですよ。大丈夫？いけた、なんか。夏津さん、この状態でも誘えます。OK です。待っときます。せっかく来てくれたのに。だから私がガチャガチャしすぎて、思いっきり。夏津さん、いざなえなかったですしょう。そっか、残念。一体なんなのってわかる人おるのかな。あれね、これ夏津さん、リーダー変わります？どっちでも。私がリーダーやってる意味もないしなって感じはある。リーダー変わる？変わっちゃう？なんか、名前を読んでいいのかなこれと思って。てかもう呼ばれてるもんな。トイロさんいらっしゃいだね。今更だ。リーダーじゃないと誘えなかったので。そうなんや。じゃあ変わろう。一回じゃあ外す。退去した。退去日本語おかしくない？誘って。入れて。ミーを誘ってくださいな。パラリンじゃチラ。待って、私がうわーってなった時にガチャったらボタン押してる可能性があるから、米火をちっちゃくしとこう。それで世界平和が訪れるはず。ちょっと待って。はい。入れた？いけた？いけました。はい、いきました。いきました。してはるかな。わあ、びっくりした。急。Team deathmatch. Select a champion. どれにしようかな。あれどこやったっけ？キャラクターの顔をすぐに忘れる。最悪なやつ。あれ選ばれたんかな？選ばれてない。Customize your champion. 椅子を揺らさないでほしいな。こうしてたらわかるか。OK。みんな見に来たらコメントしろ。みんなコメントしろ。とりあえず喋ろう。
声をかけてくれ。 and fire. 声をかけてくれないと私はもうダメなのだ。ゲームを楽しみすぎて黙るやつ。一番ダメなやつ。で、音うるせ。いて。フレンドさん、よろしくお願いします。シュッシュイ。シュイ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 。いた。やめて。一応苦情だけ。 Any money 苦情入れとこ waters and う。これにしとこうか I swear な。I swear. who would seek to harm you I swear. suffer a dragon's judgment. ははんははんはんあはんおほほほんおほほほほほほん。適当やろ。 Let the battle レッツ begin. ゴー。まだやんのそれ。 The battle is about to begin. で最初の場所どこなんやろ。飛んでった。魔女っ子がおる。魔女っ子がおる。うわうわ。なんか押ししたらあかんねやった。こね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 ポン。こねこねポンポン。よっしゃ当たったね。あーちゃんうまいから知らんけど。ポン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 。よしポン。Enemy double kill. あいたー。ああいやー。あーん。あ、終わった。ムハハハ。あ、Double kill. にゃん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 、てんとんとん。
は関係ないや。もうほら、買ったやん。買ったや。買ったわ。買ったやん。買ったわ。びっくりしたわ。ここ置いたらダメ。嫌じゃない。何よ。はいはい、どうぞ。何やの。なんかめっちゃキレられんやけど。何もあかんってば。うん、君らはな。気分。かゆ。はあ。なんか疲れたわ。疲れたわ。どうやったっけ？ズンチャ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 ンじゃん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 。11時までにします。11時過ぎてるわ。11時半までにします。寝るとか言う。シャカショコション。Select your champion. はあ。間。あ、選ばな。ぼひゃっとしてたわ。ぼひゃー。なあ、これ難しいんかな。あ、もう何でもいいやんって感じやんな。もうなんなんもう年。Customize your champion. あ400ポイント。はい。乗ったはい。うん、乗ったな。新幹線乗ったん？機関車？くるくるしてんの？なんで怒られたん今。よくわかんない。For my people, I will do anything necessary. なんかもう難しい。難しい。むずいんだよ。お腹空いてくるほんまに。なんかめっちゃ走ってる音するんやけど誰？ Prepare for battle. ちゃうわ、売ってる音やった。5, 4, いや。 3, 2, 1. Point has spawned. And so it begins. First blood. あっ
英語ににゃん。 Return. お花にやられてしまった。 15 seconds. Enemy ああ、もうもうむずいな。てか私あかんな。ポケットしてるな。にゃんにゃん enemy killing spree. にゃん。 Point spawning in 15 seconds. どこや。あ、上か。The spirits do not rest. もう下手くそ自分の下手くそ。 Strength fades. 15 seconds. Point spawn. あーむずいわあーむずいわ。 Point has spawned. 上か。Point spawning in 15 seconds. ごめん。にゃお、連射には勝てないわ。 Strength
当たんね当たんね当たらねえよ難しい。何やねん。Enemy killing spree. Point spawning in 15 seconds. もうは Double kill. あ自分下手すぎてないわ Has spawned. ワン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 あじゃー赤の血 Imagination complete. See what happens when we put our heads together? Killing spree. むずいわ Point spawning in 15 seconds. Point has spawned. あ Point spawning in 15 seconds. Minds are greater. むずいな Enemy. わあ Encapsulation complete. Point spawning in 15 seconds. Victory. あー勝った勝ったあー勝てたよかったナススさん、ナイス。疲れためちゃくちゃ疲れたほとんど死んでたけど あ Point spawning in 15 あーよかっ seconds. たあーよかったちょっとお疲れ様ちょっともう今日はやめようかな今日はやめようかな疲れたありがとうございます一緒にやってくれて
助かりますやわ。助かりますあーあーあーしか言われへんねんけど。なつつさん、お疲れ様です。お疲れ様でした。ちょっと待って、こなつれつさん、またやりましょう。またやりましょう。てか、誘ってって言ったら時間が合えへんからあれやけど、時間が合うときに誘う。抜けるね。で、これ抜けていいんかな。これをポチ。抜けた。ありがとうございました。ということで。とりあえず勝利で締めることができた。絶対あれ負けたと思った。なつつさん、それでは。それでは、ということで、お疲れ様でした。バイバーイ。